楽しくってためになる TRA チャンネル。皆さんこんにちは。タロットリーダー協会のなおっここと山本なおこです。今日のテーマはホールセルフマンダラを作ろう。ホールセルフマンダラって何でしょう？見たことありますか？聞いたことありますか？ホールセルフマンダラっていうのはこんなのです。丸く並べた美しいマンダラの上に10枚のカードが並んでいますね。これがホールセルフマンダラ。人生を10の方向から俯瞰するリーディングです。ではホールセルフってどんな意味？これは、全身全霊の自分といった意味になります。マンダラってそもそも何なんでしょう？漢字で書くとこうなります。これはマンダラ諸説あるんですけれども、円という意味のサンスクリット語に由来すると言われています。他には本質であるとか真髄といった意味もあります。もともとは仏教用語ですね。密教の経典に基づいて世界観や悟りの境地を模式的に表した図像のことです。ではホールセルフマンダラでどんなことがわかるんでしょう？このレイアウトではカードを10枚引きます。10の方向からその人の人生をバランスよく俯瞰していくことができます。1年の中で夏至、秋分の日、冬至、春分の日など、約3ヶ月おきに行うのがベスト。そのように、リーディングすることでこれからの人生の定点観測を行うことができます。ではどうやればいいんでしょうか？私と一緒にやってみましょう。これから3ヶ月の私の人生の俯瞰図を作っていきます。今日は、カラフルで可愛らしいこのインナーチャイルドカードを使って、説明していきます。でも他にこれですね、ライダータロットでもいいですし、これはボイジャータロットでもいいですし、これはお正前タロットでも、それから他にトートタロットでも、どんなタロットカードのデッキを使っても OK です。10枚のカードを引いていく前に、このデッキを仕分けしていく必要があります。まずは大アルカナと小アルカナに分けます。そして、小アルカナは、各4つ数と、マークがあるんですけれども、ここはトランプと、同様なんですね。で、4種類の数とごとに分けていきます。では、これは各タロットについて分け方は説明していきましょう。では最初にライダータロットから分けていきましょう。こちらがライダータロットの大アルカナです。頭に0、数字が出てますね。0123、そして、下には「ザ・フール」などと
書かれています。これがライダータロットのダイアルカナ22枚になります。0から21まであります。そして小アルカナです。これがソード剣のマークがついている、これはソードの2というようになります。それから2つ目がカップ、これはカップのエースです。カップの絵が書いて大きく書いてありますね。で、2以降もカップが2、カップが3のようになっています。そして次が、コイン、ペンタクルって書いてあるんですけれども、私たちはコインと呼んでいます。これがコインのエース、コインの2、コインの3というように、コインが描かれたカードです。そして4種類目がワンド、棒とか杖という意味なんですが、木の棒が1本でワンドのエース、2本でワンドの2というようになっています。これが、ライダータロットの大アルカナと小アルカナです。次はボイジャータロットを分けていきましょう。ボイジャータロットの大アルカナはこちらです。フールチャイルドで、ちょっと白字でね見にくいんですけれども、上の方に0であるとか1マジシャン、それからここの上2が、プリースです、助教校であるとか、ここですね3であるとか、白抜きですけれどもローマ数字が書かれています。これがダイアルカナ0から21まで22枚あります。それから下にあるのが小アルカナです。こちらクリスタルのグループは、先ほどライダーではソードと言いましたが、それがボイジャータロットではクリスタルというスートで表されています。エースって書いてありますね。エースオブクリスタルであるとかトゥーオブクリスタルであるとか、書かれています。そしてこの上のところにはブリリアンスであるとか、このようにねカードの説明がちゃんと、単語として書かれているのがボイジャータロットです。こちらがクリスタルのグループ、こちらが、カップのグループです。これはね、先ほどのライダーと同じですね。これはカップのエースでエクスタシーというカードです。次のグループがワールドです。これは、ライダーではコイン、ペンタクルのグループと、一緒の位置に当たります。エースはサクセスです。そして4つ目がワンドのグループです。これはライダーと同じですね。ワンドのエースはイルミネーションです。ワンドの2はピュリティというカードになっています。こちらがワンドのグループ、以上がボイジャータロットです。それでは次はお正前タロットです。お正のダイアルカナはこちら、このね下の四角い枠の中、紫色の字になっているところにいろいろ数字が入っていますね。0がザフール、1がエグジスタンスというように数字が入っているのがお正前タロットのダイアルカナ。そして、これは今まではダイアルカナ全部で22枚だったんですけれども、このお正だけはこうやってねザマスターというプラスアルファの1枚があるので、ダイアルカナは23枚あります。とってもスペシャルな感じがしますよね。そして下が小アルカナの4つのスートですが、こちらこの四角い枠の中がグレーなやつが、これ雲っていうスートなんですけれども、これはライダーでいうソードにあたります。エースは何も文字が書いていません。そして、その後からは2であるとか3であるとか数字が入りますし、同時にコンシャスネスだとか、このようにねちゃんと言葉も書いてあるのがお正の特徴です。
2つ目はこちら、枠の中がね、ブルーですね。これは水という数とで、ライダーでいうところのカップが、このブルーにあたります。この、文字が何も書いていないのがエースです。2、3というふうになっていきます。これはね、もう色で見るといいですよね。で、お塩タロット、こちらはね、これ虹の7色入っているんですけれども、これは虹という数とです。ライダーでいうところのコイン、ペンタクルにあたります。はい、ちょっとカラフルでね、綺麗ですね。そして、最後の数とは真っ赤っか、これは火という数とになります。火のエースはザ・ソウルス、2はパッシビリティーズなどとなっています。はい、こちらが、お正前タロットです。最後にご紹介するのがインナーチャイルドカードです。こちらが大アルカナ、ここにね、この上の丸の中にやはり0であるとか1、2というふうにローマ数字が入っています。これが、大アルカナ。0は赤ずきんちゃんです。で、インナーチャイルドカードの場合は縁の柄が、全部こう5種類違うので分かりやすいですね。それでは小アルカナをご紹介しましょう。小アルカナ、こちらのこの輪の中に、剣の絵が書いてあるのがソードです。ソードのエースオブソードであるとかトゥーオブソードであるとか、英語でね、数字が描かれています。ソードは、ライダータロットと同じですね。はい、こちらがハートです。このね、輪の中、正式にはね、翼を持つハートって言うんですけれども、これがエースオブハート、ハートのエースです。ハートの2、ハートの3という風に、マーメイドたちが遊んでいます。こちらはライダーで言うとカップにあたります。そしてこちらが、このね、輪の、中がこうクリスタルになっているんですけれども、これは、ライダーでいうところのコイン、ペンタクルにあたります。ちょっとね、ややこしいんですけれども、ボイジャータロットのクリスタルとは違います。で、こちらはエースオブクリスタル、クリスタルのエース2というふうに、こちらはね、あの小さな妖精たちが、楽しくいろいろと過ごしています。それから、最後が、こちら輪の中に、蝶々のマーク、これはワンドになります。これも、ライダーと同じですね。ワンドのエース、モチーフはね、蝶々になっています。この蝶の羽ね、みんなつけていますよね。はい、こちらがインナーチャイルドカードの、小アルカナワンドでした。はい、こちらが全部で、インナーチャイルドカードになります。それではこれからカードを引いていきます。まず1枚目から6枚目までのカードは自分の内面、インナーセルフを表すカードになります。早速中央に来る中の4枚を引いていきましょう。1枚目のカードは思考についてです。今の自分の思考の状態や、それから今後の考え方の方向性や課題を見ることができます。これはライダーとインナーチャイルドカードではソードのカードなんですけれども、ボイジャーだと、クリスタル、お正だと雲の各14枚から、1枚引きます。ではしっかりとシャッフルしましょうね。シャッフルをしたら鳴らしていきましょう。そして1枚左手で引きます。
私はこれ、はい、このカードを、まあ、引いてすぐにひっくり返しても、そのまま伏せておいてもどっちでもいいですよ。2枚目は気持ちのカードを引きます。まあ、気持ちとか感情ですね。今の自分の感情の状態であるとか、今後の自分に必要となる上手に扱うべき感情はどんなものかを見ていきます。ここでは小アルカナのインナーチャイルドだとハートのスートのカードですが、ライダーであればカップ、ボイジャーもカップ、お正月タロットだと水の中から1枚選びます。ではしっかりシャッフルをして、次に3枚目のカードは体です。体や行動になります。どんなアクションを起こせるか、起こせているのか、そして今後どんなアクションを起こせばいいのかを、見ていきます。使用するのは、インナーチャイルドカードだと、小アルカナのクリスタル、ライダーだとコイン、ペンタクル、ボイジャーだとワールド、お正月タロットだと虹のスートになります。ではここから1枚シャッフルをして選んでいきます。4枚目は魂です。自分の潜在意識がどんなことを望んでいるのか、それから潜在意識はどんな可能性を持っているのかを読むことができます。使用するのは小アルカナのインナーチャイルドカードだとワンド、ライダーでも、ボイジャーでもワンド、お正月タロットでは火のスートになります。またシャッフルして1枚選びましょう。これで内側の4枚を引くことができました。それから、次は女性性と男性性のカードを引いていきましょう。使用するのは大アルカナ22枚、和尚だったら23枚ありますけれども、それをよくシャッフルをして、今度は2枚引いてくださいね。1枚目のカードが女性性、2枚目のカードが男性性になります。5枚目のカードをここに、6枚目のカードはこの位置になります。さあここまでの6枚が、自分の内面、インナーセルフに関するカードです。では今度は外側の4枚を引いていきましょう。今度使うのは残っているカード全部です。残っているカードを全部シャッフルして、シャッフルをしてから、適当でいいので4つの山に分けます。ではカードをシャッフルしました。このシャッフルしたカードを適当でいいので4つの山に分けます。4つの山に分けたら、今度はそれぞれのカードを時計でいうところの12時の1、3時の1、9時の1、6時の1にそれぞれ置いていきます。きました。置いたらここからがちょっと大事です。綺麗に輪になるように、カードを広げていきます。
どうでしょうか。綺麗な輪になったでしょうか。最後ね、写真を撮るときに、もう少しね綺麗に修正、してもいいですね。はい、それでは7、8、9、10のカードを引いていきます。7枚目のカードは、ちょうどこのね12時のあたりにあるカードから1枚引きます。これはお金についてです。これから約3ヶ月の間に自分がどのように、お金を稼ぎどのように使っているのかを見るカードです。次は8枚目のカードは仕事になります。この位置ですね。ではこの辺りから1枚カードを引きましょう。では今度はこの9時の位置、この辺りから1枚引いてみましょう。これね、で最後この6時の位置の辺りから1枚引きます。ということで10枚全部引きましたので、では1枚ずつ、表にして確認していきたいと思います。まとめて表にしなくても1枚ずつ、表にしていってもどちらでも構いません。それではカードを1枚ずつ、読んでいきたいと思います。1枚目思考のカードでした。今後の考え方の方向性や課題、これソードのガイドロビンフッドです。義賊ですね。このカード、私には自分らしさをもっと貫きなさいと、言われているように感じられます。自分の価値観を大事にする、そんなカードです。2枚目がこちらですね。ハートの6です。感情、今の自分の感情をどう扱うといいかですが、これハートの6はマーメイドたちが、互いに助け合っている絆を表すカードです。このカードは不思議なんですけれども、見るたびに今の自分がこの6人のマーメイドの中のどのポジションなのかっていうのを、いつもね違うように見えます。で今日は、私はここにいる、一番上にいるこのマーメイドが私のように感じられます。ということは、この3ヶ月間は、私は精神的に感情的にしっかりと人を引っ張っていく、周りの人たちを引っ張っていく役割があるのかなと思います。3枚目はこちらです。クリスタルの4。これは小人さんたちがせっせとツリーハウスをみんなで協力しながら作っていくところです。基盤を作るという意味があるんですけれども、私にはこれが断捨離のリセットというふうに読めます。ちょっとですね、断捨離が2ヶ月間ストップをしてしまいまして、終わりが 見えかけていたんですけれども、ちょっと今また先が見えなくなった状態にいます。ちょっとね途方に暮れたりもしているんですけれども、もう一回基盤を作るぞと、作り直すぞという気持ちで、少し時計を戻すぐらいの感覚で、ちょっとやり直した方がいいのかなと、アクションを足元から見つめ直した方がいいのかなと、このカードには言われているような気がします。
それから4枚目魂のカードです。これはワンドのエースでした。エース、新たなプロジェクトだったり新たなエネルギーの始まりというカードですけれども、とってもね、魂レベルでは私のエネルギーは燃え盛っているんだなと感じました。この、熱いパワーをね、いろいろと、自分の生活の中に生かしていきたいと思います。この4枚がまずは思考を感情を行動魂のカードでした。それでは次が、女性性と男性性です。女性性がこちら、こちらはですねダイヤルカナの5です。ザ・ウィザード、ロード・オブ・ザ・リングの、魔法使いガンダルフです。このカードはね、そうですね、私は教える仕事をしていますけれども、教えることと教えられることと、インプットとアウトプット、その両方ともね、もっとパワーアップできるよ、できるはずだよ、どんどん自分の中に、そういう貯金を増やしていきなさいというメッセージが感じられました。そして6枚目、これが、こちらですね、男性性、これは大アルカナ8美女と野獣のカードです。これはね、愛ですね、ズバリ愛。私はですね、愛情の面ではなかなかこう能動的行動的積極的に出るのが苦手なタイプなんですけれども、男性性でね、こういう、こう愛情のカードが出たんだったら、ちょっと自分の方からアタックを仕掛けたり、もう少し、積極的にポジティブにいってもいいんじゃないのって背中を押されていますね。ここまでの6枚が、自分の内面インナーセルフのカードでした。それでは、外側自分を取り巻く環境ワールドの方に移っていきます。それではですね、お金のカードはソードの5です。こちら、若いナイトが今まで乗ってきたイカダを降りて、新たな局面に立つ、新たな目的を見つけていくという、カードです。そうですね、お金についてはちょっと、考え方のね、切り替えどころなのかなと、そういう示唆かなと思います。8枚目はこのハートの5、お仕事に関するカードです。どのように仕事を進めていけばいいのか、どんな仕事をすればよいのかですが、このマーメイド、これね、自分の宝箱の存在にここでやっと気がつきます。五芒星が見守ってくれている中、自分の壊れたと思っていた翼を持つハートが回復していることを知ります。ということで、ちょっと自分の宝物の、中から新たな発見がある、新たな気づきがあるというような、カードですね。ですので、私も、お仕事の中で今までやっていなかったけれども、本当はもっとこう次の展開ができるはずとか、新たな展開ができるはずというように、自分の中の宝物をもう一度探してみるといいかなと思いました。それから9枚目ですね、家庭を表すカードはハートのチャイルド、ゴルディロックスと3匹のクマ、ゴルディロックスちゃんです。このカードはね、好奇心とかワクワクするまま行動するといった意味もあるんですけれども、実はもう一つ、自分の身の丈に合った自分にふさわしい形を見つけるという、意味もあります。なので、家庭という面において、自分にとって、私にとってどんな家庭のありようが、いいのかというのをちょっと見つめ直す3ヶ月間かもしれません。
それでは最後、人間関係を表すのは、こちらワンドの2になります。水面にね、自分の顔を映して、いるんですけれども、この妖精ねにとっては、この水面に映っている自分の顔がどのように見えているのか。私は今このカードを見てとても、ハッピーで、自分がこう輝けているなというふうに見えました。ですので、この3ヶ月間の、人間関係で注意すべき点は、自分が輝けているのか、今自分の周りにいる人たちのおかげで自分がどのように輝けているか、そのことに改めて気づいたり感謝をしたり、そういう、人間関係の、ありようがいいんだなというふうに、言われている気がしました。はい、以上、こちらがですね、私のこれから3ヶ月間の10の方向から見た癒しのリーディングでした。はい、ホールセルフマンダラいかがでしたでしょうか。ご覧になってくださった皆様は、それぞれのタロットの解説本などを参考にセルフリーディングしてみてくださいね。それから、私たち TRA では、ホールセルフマンダラリーディング会を開催しています。2時間の中でみんなで楽しくカードを引いて、そしてリーディングは私たちタロットリーダーにお任せください。今回はこの日程での開催になります。ご参加希望の方は概要欄のアドレスからどうぞお申し込みください。お待ちしています。また、ご自分でカードがリーディングできるようになりたいわという方は、私たち、各種タロット講座を開催しておりますので、ぜひご参加ください。やっぱり自分でカードが読めるようになると人生が変わります。ポジティブに前向きに過ごせるようになっていきます。人生の楽しさや奥深さがどんどん広がっていきます。今はリアル講座と Zoom での講座と、2種類ありますので、ご都合のよろしい方にご参加くださいね。それから、YouTube で扱ってほしいなというようなテーマやお題、お悩みなどがございましたら、どんどん、お寄せください。そして気に入ったらチャンネル登録をお願いします。今日の担当は山本直子でした。それではまたね。 See you。